こんにちは。アパレルブランドヘルベティックデザイナーのヨッシーです。本日はですね、購入品の紹介をしたいと思います。購入品とブランドの紹介になると思います。本日購入しましたのはこちらです。あれ、向き合ってる？合ってるか。はい、リマジンのブーツを購入しました。リマジンというブランドはですね、まずブランドの説明からいきたいと思います。公式サイトにね、説明がありますんで。リマジンはスニーカーデザイナーのパンダが2022年中国で設立したフットウェアブランド。ブランド名のリマジンは、リメンバーとイマジンを組み合わせた造語で、伝統と未来の融合を追求し、両者の間に無限の可能性を探るというブランドのビジョンが込められている。リマジンは歴史からクラシックな要素を抽出し、未来へ想像力と組み合わせることを重点に置き、フットウェアデザインの無限の可能性を探求している。これを実現するため、リマジンのデザイナーたちは伝統的なパターンワーク伝統的なデザインパターンに常に挑戦し、未来の技術、素材、職人技を製品に取り入れ、クラシックでありながらモダンなフットウェアを生み出しているというブランドでございます。デザイナーの名前が結構印象的ですよね。パンダってなかなかね、まあ本名じゃないんでしょうけど、中国だからそう言ってんですかね。日本だったらなんつったらいいのかな、秋田犬とか。あ、もう僕犬大好きなんで、秋田犬って言われるっていうのをちょっと今イメージしたらニヤッとしちゃいましたけど、はい、まあちょっとそれは置いといてですね、リマジンかなりね、画期的なシューズを、製造してまして、以前からね知ってはいたんですけど、実はこれね買ったのが3ヶ月以上前なんですよ。もう1月の時点で買ってたんですけど、全然届かなくて、リマジンのね公式で買ったんですけど、っていうのもおそらくニュージーンズが履いたんですよね、これ。それが話題になって、ニュージーのおかげでめちゃめちゃ出たんじゃないかなっていう、はい、ものがこちらでございます。ちなみに僕が買ったのはニュージーンズモデルっていうか、あれじゃないんですけど、はい、こちらです。リマジンのハイブリッドダービーを購入しました。これね、すごく僕はレザーの質感も含めていいなと思ったんですよ。で、まあ実物をどこだっけな、どっかで実物見たことあって、あ、これ買おうかなと思って公式から買いました。はい、ちなみにお値段300ドルでした。で、初回のクーポンくれたんで270ドル、今日本ドル円103ん？ドル円153円と仮定しますと約41,000円、はい、でした。プラス関税が2600円かかったかな。まあ、4万ちょいです。これ、すごくね、コスパがいいですよ。すごくこのレザーの質感もさることながら、これね、ちょっと一周しましょうか。こんな感じ。もう見ての通りですね、ハイブリッドダービーというその名の通り、このブーツと、このスニーカーがキメラみたいになってるんですよ。 30% スニーカー、 60% ブーツみたいな感じになってます。このね、後ろのソール、ここの部分はスニーカー、ここはスニーカー、こっちがブーツ、まあダービーみたいな感じですね。これはかなり革新的ですし、僕そのとんがった方もいいなと思ってたんですよ。ちょっとパテントっぽい感じの、ちょっとつま先にこうなってるんですね。こっちのツルツルした質感も素敵だなと思ったんですけど、僕はこっちのなんかこうギリギリアルチザン、ホースデストロイみたいなこの質感がすごい好きで、はい、買いました。まあホースじゃないですけどね、これは。思ったより軽いです。持ったことはなかったので結構軽いです。ちょっとね測ってみましょう。 589g ですね。両足で1100ぐらいなので、通常のダービーのブーツとかと比べるとだいぶ軽量なんじゃないでしょうか。さっき言った通り、ここがスニーカーのソール、こっちがブーツのソールみたいな感じで、裏はね、こんな一回履いてるからちょっと汚いかもですけど、こんな感じ。こっちスニーカー、こっちがコンバットブーツのソールみたいな形になってます。このつま先のね、このコッペパンみたいなこのボリューム感と、こう見た時のここのシルエットがすごい好きで買いました。この反り上がりがすごく
かっこいいですよね。で、皆さん結構気になってるのは履き心地っていうか中身だと思うんですよ。これどこまでスニーカーなの？これスニーカーなん？ブーツなん？ってとこじゃないですか。これね、内側見るとわかるんですけど、これちょっとね、カメラだと多分うまく映んない。ちょっとライトつけてみましょう。今ライトつけたんですけど、見えるかな？見えないですよね。これね、ね、じゃあちょっと実況しますね。こう手を、実況しますね。手を入れるとわかるんですけど、このね、このレザーになってるとこあるでしょ。ここからはもうレザーです。だけど、ここまではスニー、ここまでは、この辺までスニーカー。本当に。もう言っちゃえばこれ、ね、アシックスみたいな感じじゃないですか。ここまではスニーカーなんですよ。でも、こっからはレザーですね。だけど、インソールの質感は、どっちかっていうとスニーカー側の質感です。結構プニプニの、あの、スニーカーインソールが最初から入ってるような形になってるんで、これ僕一日履いてたんですけど、履き心地はすごい良かったですよ、これ。うん。履き心地、最初からインソール入れてるような。うん、ブーツの履き心地ではなかったですね。このインソールのおかげでスニーカーの履き心地になってました。すごくね、これはいい押せるブーツだと思います。作りを見ていくと、このね、ここで縫製していないので接着してるだけなんで、だけとかそういうね、アンチな言い方じゃないですよ。だから要するにこれパカってこうペンってこうここにつけてる感じなんですよ。縫ってないやり方だから、まあ軽量セメンテッドかな、だから軽量なんですけど、まあその関係上ここが減ったら、こことかここが減ったら多分ソール交換とかはできないと思います。なのでここが減ったら、まあ今ね、いろんなやり方があるから、まあやりゃなんとかなるのかもしれないですけど、多分買った金額ぐらいするような感じになるんじゃないかなと思ってます。で、僕はね、サイズ41を買ったんですよ。で、リマジンのサイトに、もともとワンサイズでかいから、ワンサイズ下を選べって書いてあったんですね。で、僕、ナイキだとジャストは20、エアフォースワンはジャストで27。だいたい僕27、サロモンに27、アシックスはものによっては 7.5 が望ましいかなぐらいの感じの足なんです。まあ、アシックスもだいたい27、まあだいたい27センチ。他のブランドだとリクオーエンスなんかは41でジャストって感じなんですけど、だからちっちゃいと嫌だなっていうのがあって、お多少でかいのは大丈夫でしょうと思って、まあジャストの41と思って一応41を買ったんです。40にすんだちょっと怖くて、はい、買ったんですけど、これね、むちゃくちゃでかいっす。ワンサイズじゃないと思う、ツーサイズ分ぐらいでかいと思う。これめっちゃでかい。だってアウトソールさっき測ったんですけど、ここ、まあ確かにね、この、コバが張ってるし、ここのソールも少しこう出てるから、でかいっていうのを加味しても、こっからここまで32センチあるんですよ。アウトソールが。だから、これ、相当でかいと思いますよ。うん。体感、28履いてるぐらいの感じがします。だから、本当に1個下で買った方がいいかも。うん。いつも41でジャストの人は40、僕ぐらいの27センチ、他のブランドだと27っていう人は40じゃないかな。僕40を履いてないから、なんとも言えないんですけど、41でこれだと、僕ね、結構余るんですよ、これ。そう。そこだけ要注意ですかね。作りとしては非常に面白いです。スニーカーとブーツのハイブリッドで、ここのところはね、こういう風になんかこう、繋がって、ここがこう隙間から見えてみたいな、非常にユニークなデザインで、いろんなファッションにも合うし、ここが広いから結構裾の広いボトムをボーンって履いてもキャッチしてくれるし、スニーカーの要素もブーツの要素もあって、これはね、かなり久しぶりに面白いいい靴だなと思ってね、買いました。ちょっと履いてみたいと思います。ヘルベティックのサルエルと合わせております。クロップで履くとこのハイブリッド感がはっきりと見えて、こういう合わせもいいんじゃないでしょうか。手持ちのまあクロップっぽいパンツと合わせていくと靴が全体的に見えていいと思います。ボリューム感もあって動きやすくてとってもいいです。で、次に、ヘルベティックのスパイラルカットトラウザーズと合わせています。こういうね、裾幅が今これマックスまで広くしてるんですよ。まあ、完璧に拾えてるかって言うとあれですけど、だいぶ拾えてる方だと思います。このね、裾がボンとボリュームのあるパンツと合わせても負けないぐらいこのね、
トゥーの反りがあってバランスがいいですよね。はい、いかがだったでしょうか。本日はですね、リマジンのハイブリッドダービーを紹介させていただきました。かなりいろんなボトムとも合いやすいし、革靴、シンプルな革靴にないやっぱこういうハイブリッド感っていうんですか、だからこうね、洋服のテイストが結構いろいろあるなっていう人にも押せる一足なんじゃないかなと思っています。なんかね、シンプルすぎる服装の人はもしかしたら合わないのかもしれないんですけど、僕は結構ね、ちょっとこうアバンギャルドの感じっていうか、こうモードっぽい感じというか、まあ、ちょっとテックアバンギャルドみたいな感じがかなり好きなんで、まあ、そういうテイストにも合いやすいですし、あとデザイナーズとかですかね。はい、まあいろんな洋服に合わせられますよっていうか、アメカジみたいな感じの方じゃなければかなりね、幅広く履けるんじゃないでしょうか。軽いし履き心地もいいし、プライスもだいぶね、あの優しいし、贈り元が香港だったんで、中国っていうか香港、まあはい、中国から、はい、来ます。だけどね、やっぱり今中国の工場すごい上手なところいっぱいありますんで、そうね、品質面に関してはプライスから考えたらかなり満足度が高いのではないでしょうか。僕はこっち推しですね。このボリュームあるタイプのハイブリッドダービー、これが僕の推しです。なんか新作で全部真っ黒のやつもあったんですけど、いやこれはもうこれじゃないみたいなね、僕の好みはこっちだったんで、レビューをさせていただきました。いかがだったでしょうか。サイズだけで皆さん買うときは気をつけてほしい。だからできれば試着ができるお店で買うのが一番いいんじゃないかなと思いました。ご視聴いただきありがとうございます。高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。私ヘルベティックというブランドやっております。オンラインがあるんでぜひ見てみてください。続けていくモチベになるんで、何かコメントいただけたら幸いです。どうもありがとうございました。